に北参道とあっちに千駄ヶ谷があるんですけど、まあ、そのあたり結構通ってたんです。なんか涼しい、爽やか、心地、やっぱマイナスイオンだと思う。はい、こんにちは、こんばんは。あの、以前ちょっとお電話でお送りしたものなんですけど、今日ってあのここでみんなから動画撮影してもらえるんでしょうか。動画なら大丈夫よ。ありがとうございます。女の子二人かな。一番向こうに座って。太陽が光を発光に放つ。ありがとうございます。無事到着しました。動画撮影大丈夫でしたので。タバコ吸います？吸わないです。吸わない？はい。あ、そう。前来たことあるんだっけ？あ、初めてです。あ、そう。はい、うん、あの自分の苗字が貝っていう苗字なんですけど、うん、それでずっとここ何年も気になってて。ああ、そう。ずっと来たいと思ってて初めて今日。あれ、あの九州？いや、九州じゃなくて母が岩手で、うん、東北なんですけど、うん、父は東京なので、うん、九州とあまり関係なくて、でも貝です。はい、あのなんで貝っていう名前をつけてらっしゃるんですか？貝だから。あ、そうなんですか。貝さん、同じですね。同じ。あ、嬉しい。九州出身の方ですか？いや、俺そこ、あ、サワタリ？ん？トヤ？これです、こちらです。それ、サワタリか。面白いこと言うね。え？面白いこと言う。なるほどな。サワタリじゃないんですか？どこですか？サワタリじゃない。なんだろう？地図見てわかるですよ。地図、これですか？うん、これなんだろう？佐渡。佐渡？うん。地図見てわかるですよ。地図、これですか？うん、これなんだろう。佐渡。佐渡。うん。佐渡ヶ島。あ、島育ちなんですか？そう。すごい。うん。頭がさ、はい、もう80だから頭上げてるから帽子かぶってんの。そうだったんです。うん。結構珍しいでよく言われますけど、たまにちらほらいらっしゃいますよね。いますよ。貝知恵見ていたよね、昔。もう50いくつになるかな、アイドルかなんかで。あ、そうだったんですか。自分もアイドルなんです。あ、そうなの、はい、うん、で今回の動画なんですけど、うん、なんかその活動の一環で、うん、ちょっと旅をするっていうコンセプトでいろんな場所に訪れていて、あのお電話した時に、うん、あの結構取材とか入って、うん、いろいろ受けてきたけど、あんまりそう宣伝効果がなかったっておっしゃっていた。ああ、3、4日前ね。はい、なんか電話俺こっちへ聞いてたから。そうです、はい、うん、そうなんですか。うん、なるほど。じゃあ、あの自分が絶対に引き継ぎ、ね、効果なかったわけじゃないけどね。はい、あったけど。ありました、うん、おー、皆さんぜひ絶対ここに来てください。そんなにカメラなの？50年も続けてらっしゃって、今80歳ということは、そう、40歳の頃からここ。いやいや、違う、うん、29歳。な、29歳か、28、9だね。あのカラオケがない頃からこうやってるからね、はい、昭和46年だから、はい、その頃カラオケっていうのはなかったからね。そしたらどこもない。ここではどうして？ピアノ。あ、ピアノでは私がアマチュアだけどね、はい、すごい、うん、外の考えで。それでね、歌わしたらみんなね、歌ったことないからね、はい、あんまり合わないのね。音楽にはもう音痴だから、46年ぐらいは、はい、だから、うん、歌うって言ったらね、はい、そんな大した歌でもないんだけどね。軍歌も多かったね、軍歌とか。ほら、今でもピアノは弾くんですか？弾くよ。うん。もともと習って。習ってない。誰にも習ってない。すごい。誰にも教わったことないし。はい。
趣味でというか250円の本一冊で。日本で最初の鉄道が15周年前の10月14日に新橋横浜間で開業したの。なんかいろいろとやってらっしゃるんですね。このお店のさっきの看板見たら将棋とか囲碁もできちゃう、うん、あそうそう昔はね、はい、あれだいぶ前の看板だから最近は違うんでしょ、うん、ゴルフをやったりね、はい書いてありました、うん、あの月見で登山に行くっていうのはそれもやってたけどね、はい、もう年取ったから80になるからね今はもうやってらっしゃらない、もうやってない、ゴルフもやめちゃった、はい、うん、やってたら参加したかったです。これやるの？あ、ゴルフはやったことないんですけど、ああ登山やりたい。ああ、そうですよね。ゴルフもでも機会があればやってみたい、うん、ゴルフはやったのいいよ、面白かったから。ゴルフはここでやるんですか？いや、ここでお客さん集めて、うん、お客さん店内で、いや、ゴルフは店内で結構ないじゃない、うん、そうなんです、ゴルフ場行かなきゃ。あ、そうだったんです。何歳なの？今24歳です。24歳と平成生まれ、はい、そうです、うん、平成10年です。あれ、お通しを食べたいと思います。いや、めっちゃ美味しそう。キュウリから、うん、うん、美味しい。かつお節たくさんなのがめっちゃ嬉しい。かつお節好きなんで。なんか新聞とか週刊誌とかそういうのに出るわけじゃないの？これはそうですね、うん、これは動画になって、うん、動画としてちょっと YouTube だったりで公開されるものなんですけど、ちょっと広告宣伝力になれるように、うん、そこも頑張るので、うん、皆さんに来ていただきたいです、うん、ここってお客さんが歌いたいって言ったら歌わせてくれる。すごい楽しい場だね、うん、スナックって結構そういうところが多いのかな、うん、カラオケがあってみたいな。ちょっと昔の歌ちょっと弾いてみようか。あ、え、お願いします、うん、嬉しい、thank you.
たことあるんですか？聞いたことないです。ない。なかったけどすごい、うん、これはなんていう、見上げてごらん夜の星を、見上げてごらんよ、うん、自分も一曲歌わせていただいていいですか、うん、ピアノで、うん、壁に飾ってあって、なんかずっとゴルフやってらっしゃってて、なんかずっとやってらっしゃったんですかって言ったら、半端ないぐらいにやったって言ってて、めっちゃいいなと思って。やっぱなんか半端ないくらいやったって言えるくらいのものあるとめちゃいいですね。いい、めちゃいい。自分も目指したいと思います。俺も30近くなってからやりだしたんだよ。あ、そうなんですか、ね、そう、やりだしたっていうか、オルガンでね、すごい、最初ドミソドミソとレファラレファラって一日一個コードを覚えてね、はい、うん、興味の源は何があったんですか？歌が好きだったから、うん、うん、なるほど、歌えないけど今はね、タバコと酒で、はい、喉を悪くしちゃって、自分はギターを弾いてます。ああそう、はい、ギターをやってんの、はい、ああじゃあいいじゃない、そうですね、ピアノもでもずっと気になってはいました、弾いてみたい楽器の一つ。デーマイナったらどこさんの、デーマイナ、デーマイナ B デーデーデーのデーマイナったら、わかんないです、わかんない、あんまコード名覚えてなくて。あ、そうそうなんです、あんま覚えて弾いてたの、うん、なんか今タブフっていうものがあって、うん、どことどこの弦を押さえたらいいかっていうのが、うん、こう分かる図みたいなのがあって、それで弾いちゃってたんで、うん、譜面を読めるってわけじゃなくて、うん、だから老人ホーム、はい、頼まれてたまに行く時あったのに、はい、すご
老人ホームってことはね、うん、もう80過ぎてる人なのよ、うんうん、今から10年前も、うん、20年前も80過ぎてる人がほとんど入ってるんだから、はい、うんうん、あと古い歌、うん、なるでしょ、80歳以上だからさ、80から90、90ぐらいだからね、そこで昔の歌を聴いてやるとね、あれだね、喜びますね、うん、カイさんが80になった時はさ、はい、今流行ってる歌をね、はい、弾ける人が出てくるはずなのよ、うんうん、あなたが80になった時ね、はい、老人ホームで、ね、はい、うん、確かにそうですね、そう考えたら。いただきました、水割り焼酎、めちゃめちゃライムが入ってていいですね。乾杯。あ、飲みやす。なんかこの柑橘のライム効いてて、めっちゃいい感じで爽やか。もう登山しないんですか？もうしない。そうなんですね。もう囲碁も将棋もやってない。やってない。お客さん同士が強い人がいてね、やったけどね、はい、はい、あのママがね、はい、偉いのはね、はい、45年かな、はい、週2回、はい、ずっとですか？水泳に行ってる。水泳に、うん、すごいですね。半端じゃないよ。半端じゃないです。うちのお客さんがさ、お前なんかじゃ、今から15年前の話だけどね、はい、お前なんかじゃね、負けっこないよってやったらね、はい、もう太刀打ちできないっつってもう速さと綺麗さと、すごいです。 1.5キロ歩くのも大変だよ、こっちは 1.5 キロ泳ぐんだから、週2回、45年、だからすごい、すごい、自分よりも運動してるかもしれない。それは全然してるよ。それはあんたの問題ない。ない。そういう面においては、ね、うん。すごい。続けられるの本当にすごいですね。いや。45年間にも続けてらっしゃって、うん、マスターの会社は51年のここの会、スナック会に経営してらっしゃって、うん、なんか続ける秘訣とかありますか？ないね。ないんですか？何もない。じゃあ自然と。そう、持ってたんですかね、うんうん、俺たちの若い時のお客さんはね、はい、ほとんどボケてるかね、死んでるかね、どっちかだからだからお客も来なくなってくる。もうなるほど。あのね、いいとこね、はい、飲めるのは75歳までだね、お客さんとしてね、はい、来れるな。それはずなるとね、もうだんだん衰退してね、80になったらもうダメです、ほとんどね。若い子は来る気っこないよ、こんな老婆と老人がいるところにさ来るわけないんだからさ、うん、自分結構珍しいお客さんですか？そうだよ、うん、いやいないよ、はっきり言って、はい、そんなに、そうなんだ、うん、老人スナック会、え、そうなんですか？老人スナック会って名前変えようと思って、それこそ老人しか来れなくなっちゃった。それで、でも会は変わらないよね。会は変わらない。そう、51年間でいろいろあったと思うんですけど、あったあった。すごい楽しい。でも51年前は俺が若かったし、お客さんも若かったし、みんなバレバレしてて、バブルもあったしさ、はい、それ調子に乗ってさ、はい、もう、でも長らく続いてるお店っていうこともあるし、うんうん、看板の印象も強いし、うん、なんかこのカイマスターズのお店が、いやもう年とね、はい、あのコロナでね、もうダメだね、はい、いや心に残ってる人結構多いんじゃないかなって。いや、それはいるけど分かんない。で、来年はちょっとあのお名前を改名するかもみたいな言ってたんですけど、老人のスナック、うんうん、老人スナック、老人スナック会になるかも、うん
なんですね。だそうです。パンパス用意してありますと、うん、だそうです。佐渡知らないって言うんだから俺はびっくりしちゃったよ。え、日本人であって佐渡知らないって言うんだからさ。有名な島なんですか。有名だよ、沖縄知ってるでしょ。知ってます。それと同じくらいに。え、本当ですか。そんなに有名。そうだよ、そうだよ。沖縄しかわかんない。え、そうなんだ。そんなに有名。じゃあすごいですねすごいいいとこじゃないですか、きっと。新潟の、新潟がどこか分かれたの。いや、予想だとちょっと南とか南下ぐらいですかね。わかんないです。新潟、めっちゃ、でも行ってみたいです。気になる。ああ、もうぜひ行ってくださいよ。はい、いいな、こういう島行きたい。新潟は結構北の方ですね。あ、北海道の方ってことか。じゃあそこまで行かない音痴だ、だいぶ音痴だねてるよ。参ったな小林さん。ほんと参ったよ。高校本日か何日本日か。世間知らず。ソキって食べられるんですね。食べられる。なんか言ってよ。俺言えないよ。俺言えないよ。あの、国産の時はもう絶滅しちゃったの。え、そうなんですか。そうだよ。パンダと同じ中国から輸入してるの。輸入してやっと農薬使わないで。うん。でも食べれるんですね。食べれる鳥。なんか言ってさ、食べられないことはないだろう。それは鳥だから。でもこちらで出してくださるんですよね。いやいやいや、なんか言ってなんか言って俺言えなくなっちゃったよもう。まあ、時はめちゃくちゃ希少な鳥なので、はい、食べるしてる人はいないんじゃないかな、多分。食べれないってことですか。いや、食べたことがあるっていう話を聞いたことがないなじゃあ出ないってことですね。まあ、なるほど。そうなんだ。冗談でした。あ、そう、焼き鳥ってのは冗談よ。わかりました。冗談でした。その時もういないんですか。それがもう結構ショックですね。いないんじゃなくて、中国から輸入してパンダと同じってだから言ったの、はい、そんな希少価値がある。はい、そうなんですね。うん、天然記念物。へえ、珍しいんだ。すごい。野生ではいないのかな、あんまり。野生がいなくなったから、だから中国から。動物園にいるってことですか。いない。いない。中国から輸入して食べるってことですか。どういうこと。輸入して食べる。待って、分からなかった。輸入する。輸入したらどうなるんですか。繁殖させてある。パンダと同じである。パンダと同じなるほど。でも動物園にはいないんだ。いないよ、買えないそうだ。放っとくともういなくなっちゃうから、できるだけこの自然を守るためにね、はい、残さなきゃいけないんです。なるほど、うん、どこにいるんだろう。トキ見たいです。どんな感じなんだろう、トキって。いつか行って。鶏食べますか。食べないです。あ、食べるかも。うん、食べる。はい、焼き鳥食べれますね。食べますね、はい、焼き
お客さんが来るのか結構気になります、ね、やっぱり歌う人が多いね。へー、うん、スナックっていいですね。こんばんは。あれさえ、あ、こんばんは。あ、どうもどうも、しばらく。こんばんは。しばらく、あの人歌うまいんだよ。うん、すごい、スナックの空気感をめちゃめちゃ味わえて、うん、嬉しいです、うん、こんな感じなんだ。なかなかこの世代入りづらいので、今日来れてよかったです。あれ、髪型変えた。綺麗に、あの一月前に坊主にした。今こんだけ出てる。カイ、マリエ、マリコ。ノリマイカで。わかんない。カイマリノです。カイマリノが。マリノ。ああ、うまい。マリノ。覚えないね。それは絶対俺覚えてない。記憶しているの絶対ちょっといつか行きたいと思うので、はい、はい、新婚旅行にぜひ。ハワイなんか行く必要ない。新婚旅行におすすめなんですね。うん、カイさんもぜひ。だいたい行ったら新婚さん離婚してるから、だいたいそうなんですね。嘘だよ、冗談だよ。嘘、うん、嘘だよ、冗談だよ。ちょっとどこが冗談かわかんないので、うん、そうか、今日すごい楽しい時間をありがとうございました。これ映像なの？映像です。これじゃないの？映像です。あ、そう。はい、すごいね、今の。どこに帰るんですか？今日は一日ありがとうございました。いやいや、とんでもない。美味しかったです。美味しかったです。いや、何も、楽しかったです。うん、それで、また来たいと思います。はい、マスターズさんの店スナック会、ぜひ来てください。来年は老人スナックとなる予感がしますけど、それでもぜひ若者の歓迎ということで。はい、誰でもお越しくださいということです。お待ちしてます。自分はいないですけど、カイさんがお待ちしているようです。自分自身もまた来ますので、ありがとうございました。映像なの？俺は声だらけと思ったわけだ。うん、無事行ってきました、スナックのカイさんのお店。それもよくしてもらって本当に良かったです。行ってなんか最初不安だったんですけど、すごい優しくて良かったって思いました。良かった、本当に。皆さんもぜひ来てください。あの、自分もなるべくこのスナック解散宣伝したいと思いますので、皆さん、あの、ぜひ今日知ってくれた方、ここに来てその動画見たよって、公開されてる動画見たよって言って、乗りマイカっていうことを宣伝、それも宣伝したので、マスターさんに、カイマリノちゃんにの動画を見て来ましたって言ってもらえたら、多分お話通じて喜んでもらえるかなって、ちょっと思えるくらい仲良くなれたかなと思うので、ぜひ来てください。ぜひ来てください。おすすめです。楽しかった。初めての星になってでした。じゃあね、いつでも待ってます、カイマスターさんが。バイバイ。